江戸の空気が日増しに冷え込む中で、祭りごとの情勢だけは日々過熱して町に不安な空気をまき散らしていた。幕府による上位派の弾圧はますます激しくなっています。今も連日捕らえられる者が後を絶たないとか。アメリカの通商条約調印といい、今回の弾圧といい、最近の幕府のやることは常軌を逸している。万次郎は大丈夫でしょうか。水戸は上位のお膝元、幕府もそうそう手出しはできないでしょう。それにあいつはこの世にいないことになってますからね。大丈夫ですよ。ごめんください。ごめんくださいまし。おつねのやつだ。どうしたおつね。今朝から患者さんが多くて、お父さん一人じゃ手が足りないんですよ。あんたちょっと目を離すとすぐいなくなっちゃうんだから。野暮言うんじゃねえ。万次郎のおっかさんを慰めに来てたんだ。もう分かってますけど、今までのようには私も動けないんですからね。びっくりした。もうちょっと気をつけろ。お前は二人身なんだぞ。そうね、気をつけなくちゃ。水戸か。亡き藤田東子先生の故郷。いらっしゃいまし。お泊まりなさいまし。さて問題はここからだ。どうやって安島様にお目通りするか。何しろ今の俺には藩籍も名前もないんだからな。今しかない。まあ待て、天下大義のためだ。切ろ。そうだ、切って水戸の。声が高い。いい家紋は独断で遺敵と調印した奸賊天地を加えねばならん。さよう。今なら朝廷や民衆が我らの行為を称賛しようというもの。時期尚早だ。同志はまだたったの10人。今しばらく気が熟すのを待って。そこにいるのは誰だ。うるさくて眠れやせん。今何時だと思ってるんだ。貴様、話を聞いたな。ああ、しこたま聞いたぜ。落ち着け。とにかく中に入ってもらおう。貴君、名は。死人。今俺は死人だ。名前はねえ。ふざけるな。江戸から来たようだな。水戸へは何しに。ご家老の安島立脇様にお目にかかりに来た。ご家老に。用向きは。ちょっと渡したいものがあってね。渡したいもの。話によってはご家老へのお目通り叶えてやらなくもないが。本当か。ご家老へ渡したいというその品による。まずはここで見分させてもらおう。ダメだ。それだけは言えないし絶対に見せられない。第一、お主たちが本当に水戸家中のものかどうか分かったもんじゃないしな。こいつ言わせておけば。ふん、いいだろう。こやつを部屋から出すな。交代で見張るのだ。佐野、こやつ幕府の犬では。犬かどうか明日になればわかる。わしが家老安島立脇である。その方身分を名乗られよ。
新武木謹んで案ずるに神を敬すとは条文にいわゆる神宗の道を奉ずる者なり、字を尊ぶとは制度の教を取る者なり、世の神道を奉ずる者は高校を断絶し有病を徴工し、あるいは院を求め会を行うの兵あり、これ神に変するなり。失礼した。わしが家老の安島立脇じゃ。さあ上がらっしゃい。なるほど。我が藩も江戸の情勢には眉を潜めておったが、家紋の神様のご無体目に余る。今や江戸の獄は金の上位の死でいっぱいです。その獄からそこもとは逃れてまいったと。はっ、ともあれ、ここで耳にしたことは余さず殿にお伝えしよう。追って沙汰するゆえ、しばらくはこの地にとどまるがよい。ははご家老へ渡す品というのが江戸情勢の報告だったとはな。しかし直接の難に遭い獄中までその目で見聞きしてきた情報は貴重。確かに得難い品ではあったな。改めて自己紹介申す。小姓頭高橋太一郎。小姓佐野武之助。同じく飯田達之助。おいどんは元薩摩藩士有村自在門と申す。ゆえあって水戸の諸君と行動を共にしておる。はあ、私は伊武谷万次郎です。私もゆえあって。まあ良いではないか。貴殿の事情はよく分かった。当座は私の家に来られよ。むさ苦しいところだが遠慮はいらん。はあ。しかし貴君が突然行動官記述議を暗唱したのには驚いた。私も藤田東子先生には指示していたが、他藩の貴君があの書を愛読されているとは。藤田東子先生に指示されていたんですか。藩は違えど根は同じというわけだ。貴君、我々の仲間に入る気はないか。え？気あらばいい家紋の神に天誅を加えんとする同志だ。この暴虐沙汰に終止符を打つには家紋の神を切るより他にない。奸賊を討ち世を正す。そしてこの際横行する遺敵どもに天誅を下す。私の住む江戸小石川の高台に樹齢300年を数える大きなクスの木があります。藤田東子先生をお尋ねした時、先生は太平の夢を貪るうち、幕府もさまざまな虫に食い荒らされていると、そして私たちに徳川幕府という大樹の支柱になれとおっしゃった。つまり先生は幕府を立て直せとおっしゃったのです。私はそう受け止めています。あなた方は二言目には切るだの襲うだのというが、それがあなた方にとっての先生の教えですか。どうやら我らは同じ根から伸びた別々の枝らしい。そのようです。ごめん。勝手に入らせてもらった。飯田が新たな同志3名を引き合わせると言っているが。今行く。あの男、やはり我らとは相入れぬようだな。聞いていたのか。どうした。伊武谷万次郎。石頭だがまっすぐな男だ。時代は常に動いているのだ。まっすぐだけではことは動かん。しっかりしろ、おつね。亮は、おつねは骨盤が小さすぎる。骨盤が？おまけに腹の子は人並み外れて大きい。手術を施し赤子を取り出さにはならん。手術？お父っつぁん、そんな手術今までやったこと。他に打つ手はない。お願いよあんた。もし失敗したら一生恨んでやるから。分かった。おつね、赤ん坊は無事に取り上げてやるからな。亮はエーテルじゃ。はい。先生、手塚先
生。はいただいま。伊藤玄木のところから参りました。伊藤先生の。先生にお伝えください。火の手はすでにお玉が池に及び、一帯は火の海に包まれていると。それじゃ死闘所が燃えているのです。お父っつぁん、しっかりしてくれ。手が止まってるじゃないか。お父っつぁん、どうしたお父っつぁん。兄さん、こうなったら二人でやろう。兄さん、お父っつぁん、おつめ。安政5年11月15日、神田に起こった火事により、蘭方医たちの拠点であったお玉が池酒闘所は焼失した。お父っつぁん。ああ、良安か。よかったな。まるまると世を超えた立派な男の子だったじゃないか。ああ、これで後継ぎの心配もなくなった。そろそろお前に看板を譲る頃合いかもしれんな。何言ってんだい。うちはお父っつぁんの名で持ってるんだぜ。俺なんかまだ。いやいや、わしももう年だ。何事も節目というものがあろうしな。安政6年初夏、東海道は神奈川の海辺に巨大な港が完成した。長崎や函館と並ぶ国際貿易港横浜の誕生である。まあ先生、ようお越しやした。驚いたぜ。横浜にこんな立派な店よく出せたな。お得意様の材木問屋の大旦那様がお力添えしてくれはったんです。できたばかりの店ですけど、子も揃えましたさかい。おめえさんの詳細には頭が下がるぜ。それじゃあ西洋式に乾杯といこうか。乾杯。それで先生。それでって？とぼけてもダメ。話があるってちゃんと顔に書いてあります。お見通しか。実はな、おこん、折りて頼みがあるんだ。なんですの水臭い。うちは先生に大きな業があります。何でも言うてください。実はな、神田の大火で蘭方医たちの長年の望みだった酒闘所が焼けちまったんだが、再建しようにもそんな大金を調達する手立てがねえ。おこん、おめえさんは顔が広いし、商売からいろんな金持ちを知ってるだろう。何人か俺に引き合わせちゃくれねえか。頼む。なんや、そんなことかいな。さっき材木問屋の大旦那の話しましたやろ。玉屋さん言うて江戸でも指折りの大旦那なんやけど、今奥にいらしてますのんや。その人に合わせちゃくれねえか。いきなり会うても通じませんやろ。うちに任せとくなはれ。せやけど先生の頼みの色気のないこと。うちはまたてっきり奥さんと別れてうちと一緒になりたい言うのかと思ったわ。玉屋弥左衛門です。話はおこんさんから聞きました。しかしその酒闘所ですか、実際のところがわしにはようわからんのです。わしも玉屋を背負ってます。わけのわからん金は出せません。けどまあおこんさんの言うことじゃから筋の通った話じゃろ。それだけはわかる。まずはじっくり話を聞きたい。その酒闘所とやらの肝入りのどなたかに会わせてくださらんか。はい、いつでもご案内します。今からでもお会いできますかな。今からですか。善は急げと申しますでな。
こいつは幸先いいぜ。親父のやつびっくりするだろうな。ありがとうよ、おかま。何なんだよ。どうしたんだよ。玉や矢左衛門にそう以来な。毛頭どもにへつらう干渉、天誅を加える。人殺し。玉屋さん、玉屋さん、野左衛門さん。玉屋さん。大国の嵐は安政6年に入ってその勢いを激しく強め、暴風となって吹き荒れた。この年の8月27日、水戸藩家老安島帯脇切腹を命じられる。愚かなりいい家紋の神、たとえ幾多の血を流そうと勤王攘夷の心までは押し流せはせぬぞ。10月7日、福井藩士橋本早苗斬首。私は天下国家のためを思い改革案を作ったまでのこと、それを罪と申されるか。10月7日、京都の儒学者来幹三郎斬首。10月27日、長州藩士吉田松陰斬首。三輪といい武蔵の延べに朽ちぬとも、とどめをかまし大和魂。安政の嵐は時代の政治を改革しようと努めた俊英たちの若い命をも次々と吹き飛ばしていった。明けて万延元年3月3日、鮮血の嵐を鎮めでもするように春の大雪が江戸の町を白く染めた。来たぞ。荒れ狂ったいい家紋の神の独裁政治は桜田門の純白の景色の中に消えた。襲撃を起こした水戸を中心とした脱藩の浪士たちも周辺の藩邸に自訴した後、全員切腹した。いい天気だ。こうしているとなんだかこの間までの物騒な世の中が嘘のようですな。難しいことは存じませんが、
人が切ったり切られたりする世の中はもう嫌でございます。ところでイブや万次郎のことはお聞き及びですか？ええ、獄中でお亡くなりになったとか。あいつは生きてますよ。え？訳あって水戸に隠れていますが、もうその必要もなくなった。おつけ戻ってくるでしょう。イブヤ様が。そうですか。さて、私はそろそろ行きます。もうお元気そうで安心しました。それじゃあ。久しぶりにお関さんの顔見に寄ったのに、なんで万次郎の話なんかしなきゃならねえんだよ。あいつどうしてるかな。諸行無常、とどまることのない時はさまざまな景色を塗り替えながら足早に流れていった。勝海舟のお声がかりでハリス警護役に復帰する万次郎。善福寺に向かう万次郎の前を黒い影が走る。ハリスを襲う刺客たちだ。出会わせたお関の前で切り合いになる。刺客の中に藤兵衛がいた。そんな中、両仙と大月俊斎が突然病に倒れる。呆然とする両庵に俊斎を呼ぶ両仙の声が悲しく響く。次回帰還お楽しみに。